はい、いつもありがとうございます。小さな幸せを見つけたいの沢本会議です。今日の朝ごはんは、これ、中が、焼きおにぎりになってます。ちっちゃいやつとね。あとこれがね、意外にね、美味しくて、お母さんが作ってくれた漬物。で、これが、ドレッシングがかけてあるサラダ。これが大根の味噌汁。ということで、これから朝飯いただきたいと思います。はい、いただきます。